できるっていいから、もう風が強かったら何が分からんです。火を落とそうか、荷物を下ろしてね。はい、行きますよ。あ、やばい、ビールが倒れる。はい、じゃあ刺します。はい。荷物を置きたい。ここをこうしたら、こっちの足を。真ん中じゃなし角が